リョマの馬の耳に危険物。皆さんお疲れ様です。リョマでございます。この番組は毎週土曜19時配信中、ヘンタビ通信のスピンオフ番組でメンバーのタクマと各週交代で配信するソロラジオになっております。配信サイトはアンカー、グーグルポッドキャスト、アップルポッドキャスト、スポティファイで配信されておりますので、お好みのサイトアプリでお楽しみください。またリョマの馬の耳危険物は皆さんから毎回変わるトークテーマに沿ったお便りに対してリョマの少し変わった主観で意見しちゃいますということでですね、今日もやっていきたいんですけど、まあまだ鼻声なんですよ。咳が止まらない。この間のね、ヘンタビ通信本編の方でもお伝えしたんですけど、黄砂だと思うんだけどさ、咳が止まらないのよ。で、今日ね、これギリギリ収録日が4月の16日曜日なんですけど、今日もなんか来てる。ちょっと止まらなくてさ、本当に家から出てないもん。やばいと思って。それでもこれ、マジでしんどい。本当にもうさ、何、砂が飛んじゃってるんでしょ。水とか撒いといてくるね。困るからさ、水とか撒いといてよ。もう飛ばないように頼みますよ。もうしんどくてさ、この咳がひどくて起きちゃうみたいな。眠りがだから浅いんですよ。もうやだ、本当に。これいつ治るんだろう。前回もそうだったんだよね。その黄砂言われてた時に同じ感じでさ、結構長引いたからちょっと怖いんだよな。皆さんは大丈夫ですか？もしね、あったらどうしたらいいかを教えてほしい。もうマジただただ耐えてるだけだからさ、教えてほしい。お願いします。さあ、今日のテーマですね、発表いたしましょう。今回のテーマは、最近知った意外なこと。なんで今まで知らなかったのか、そんな知らなかった意外なことを今回募集しておりますが、もう初めてかな。そんなことない。俺のこのソロラジオ始まって初かもしれない。今回お便りなしでございます。ダメだね、みんな。知見を広げなければ良くないよ。最近知ったことがないってことでしょ。お便りを送るの忘れたとかじゃない。きっと最近知った意外なことがないってことだね。ちょ、これはトークテーマを設定した俺が悪いね。なので今日は私が淡々と喋るというまあ、いつもそうなんだけど、会に、ね、なりますので、最後までお付き合いいただければなと思います。よろしくお願いいたします。ヘンタビ通信のお時間でございます。それでもあなたは我々は押しますか？ AC ジャパンはこの活動を応援しています。最終着地なんかあんまり変わんないようで、ご承諾ください。ヘンタビ、さあここからは普段だとお便り読むんですけど、こないだね、いつだっけ、忘れちゃった。なんか配信の時かなに言ったかもしれないんだけど、僕がね、知ったこと。一人暮らしを始めてから、柔軟剤をね、いろいろ試そうと思って、ダウニーをね、買ったんですよ。一番でっかいサイズをね、買っちゃったの。当時。一発目に。さ、ピンクのキャップのさ、やつ。よくあるやつですよ。なんだっけ、名前忘れちゃった。エイプリルフレッシュかな。エイプリルフレッシュの一番でっけえやつ買っちゃって。これね、完全に僕の失敗なんですけど、1年かかったんですよ。使い切るの。みんなさ、まだ俺そんなさ分かってないんだけどさ、柔軟剤って一人暮らしだとさ、どれくらいのペースで買うの？俺よく分かってないんだけど、一発目にそれやって1年間使っちゃった。これね、調べたんですけど、ダウニーってものによってはね、成分が分離しやすいものがあるから、
あのさっさと使い切れるようにしましょうっていうのを知りました。これダウニーについて知ったことその1で。なんで中にはその固まっちゃうんだって、そこに沈んで固まっちゃうらしいから、本当に皆さん買うときはね、もしダウニーを買うときは使い切れる量早めにがいいらしいです。まあこれ言われなくてもみんなしてんだろうな、俺がバカなんだろうな。だからこないだ買ったのをまた別のね香りのやつをダウニー買ったんですけど、さすがにちっちゃいのにした。でもこれでもねどれくらいかかるのか分かんなくてちょっと謎。で今回そのダウニーのね香りを選ぶ上でちょっといろいろ調べたの。ダウニー初めてだったからね、初めてって言い方合ってるか分かんないけどさ、使ってたやんってなるけど、違う香りを選ぶのにいろいろ調べたんですよ。ダウニーってめちゃくちゃ種類あるのな、知らなくてさ。それこそさっき言ったあのエイプリルフレッシュ、ピンクのキャップの水色のボトルのやつしかないと思ってたんだけど、めちゃくちゃ種類があって、そもそもタイプもいろいろあるらしくて、なんか濃縮タイプと非濃縮タイプみたいなのがいろいろあるんだけどさ、面白いなって思ったのがその香りの種類。普通だとさ、なんかフローラルな香りとかさ、そういうので種類ごとに分かれてるじゃん、銘柄っていうかさ、分かれてるじゃん。実は同じ銘柄でも香りが違うことがあるらしいんですよ、ダウニーって。じゃあなんで違うのっていう話なんだけど、これ原産国によって違うんだって、ダウニーの香りって。へえって感じじゃない？同じじゃないんだって。もともとダウニーってアメリカ原産らしいんだけど、作ってるところがアメリカ以外にもあるらしくて、そっちで作ってるやつだと同じ銘柄でも香りが若干違うらしくて、本当にダウニー好きな人は原産国まで見て買ってるらしい。なんかアメリカだけじゃなくてメキシコとベトナムで作ってるのがあるのかな。そうだから、その実際作ってる生産国によっても香りが違うらしいので、ちょっとねこれね調べたんですよ。一回調べたの覚えてなくてさ、もう一回調べ直したんだけど、まあ一番メジャーなのがアメリカで生産されてるアメリカダウニー、まあエイプリルフレッシュさっきから言ってるやつねが定番で、アメリカはさっき言ったタイプ、液体柔軟剤の普通のやつの濃縮タイプと非濃縮タイプどっちも作ってて、いろんなラインナップやっぱ作ってるなってメインだから。あとはそのやっぱ出回ってる数が多いから手に入りやすいらしいので、多分もしみんなねダウニー使ってる人がいたら、基本は多分このアメリカダウニーってやつだと思う。うん、初めての人にもおすすめって書いてあった。あとはねそのメキシコか、メキシコダウニーはなんかどちらかというと香りのバリエーションが豊富らしくて、なんかフローラル系とか香水っぽいやつだ、女性とかは好きかもしんないよね、メキシコダウニーは。だからそのパッケージも水色ピンクキャップじゃなくて、めちゃくちゃいろんな色のパッケージとかがされてるのが基本的にメキシコダウニーらしい。だから女性はもしかしたらね、なんかこのメキシコ産のダウニーが合うかもしれない。ちょっと気になるんだよね、どんな香りがするのか。あとあれか、ベトナムベトナムで作ってるベトナムダウニーがこれはね非濃縮タイプは作ってないらしくて、そのちょっとの量で香るっていう濃縮タイプしか作ってないらしいんだけど、これ日本人向けなのかな、アジア人に
アジア人の好みに寄せたそのな香りとか落ち着いてるんだって。そのなんだっけ、メキシコダウニーがその香りが強いものが多いのに対してベトナムはちょっと抑えめっていうか穏やかみたいな香りが特徴らしい。あとなんだろう、ちょっとアジアンテイストなものもあったりとかするらしいから、そういうのが好きな人はベトナム産のダウニー買ってみたらいいかもしれない。俺これ案件じゃないんだよなだからね、ちょっと今回ね買ったやつが、俺なんだっけ、アメリカダウニーの紫のやつなんだよね。カーム&ラベン、ん？カーム？ラベンダー&バニラビーンってやつを買ったんすよ。これね、俺めっちゃ好きかもしんない。カームってさ、あれでしょ？そう、ホワイトムスク。これ本編聞いた人とかね、公開収録を聞きに来てくれた人はわかるんですけど。僕はあのホワイトムスク最近結構好きなので、それで買ったんですよ。結構ねいい香りがする、俺は好きだけど、あと長持ちするね。その普通のさエイプリルフレッシュに比べると、なんか香りが長持ちする気がする。ちょっとねこれだから、これリピートでもいいんだよなーっていうぐらい、うん、結構好きこれ。まあでももう一個ぐらいなんか試してみたいから、もしダウニーユーザーいたらね、あの、あでもいいや、ダウニーじゃなくてもいい、あのおすすめの柔軟剤教えてほしいかも。うん、で試して今回のこのラベンラベンダー&バニラビーン、全然言い慣れてないね、びっくりした今。ラベンダー&バニラビーンとちょっとどっちがいいか比べたりとかしたい。なのでダウニーのねこと全然知らなかったよっていう人は、まあちょっと今日ねえーって思ってくれたら嬉しいなっていうのと、まあ柔軟剤好きでね詳しい人がいたら、ぜひなんかいろいろ教えていただけたらなと思います。今収録時間40分超えようとしてんだよ。変態だね。あの金貸しならぬエロ貸し。違うんだってお前ら、分かってねえなマジで。ご唱和ください、変態。ジェイク、いやー今日はね、お便りなかったから俺ダウニーおじさんになったダウニーのことだけを喋るおじさんになった。意外じゃない？なんか銘柄によってはもちろんそうなんだけど、国によって香りが違うとかってさ知らなかったからさ、なんか同じエイプリルフレッシュのさ、今日俺何か言った、エイプリルフレッシュってねえすごい言ってない？だから同じ銘柄でもどう香りが違うかとか、ちょっとあれだよね、キキダウニーしてみたいな一回。でも買うにはなちょっとしんどいからな、使い切れなくなっちゃう、また。だからもう地道にねやっていこうと思います。で好みの柔軟剤って本当に人によって違うからさ、みんながどんな柔軟剤を使ってるのか教えてほしいのと、山さんと同じ香りに包まれたい方はダウニー、ダウニーインフュージョンカームラベンダー&バニラビーンを使ってみるといいよ。怖いねそれで本当に買ってる人いたら怖いねよかったらね、皆さんが使ってるおすすめの柔軟剤もあったらね、あの今度教えてください。さあ、次回はお便りたくさん来るんじゃないかなと思います。そんなトークテーマをね今回設定したから、来週は頼みますよ皆さん。それでは早速次回のトークテーマの発表をいたしましょう。次回のテーマは、連休あったらしたいこと。そう、ついに来ます、ゴールデンウィーク。
まあ、連休の方もね多いんではないかなと思います。そんな連休にあなたはどんなことをしたいですかっていうのをね今回募集しようと思います。まあ、中にはねこういう世間の大型連休の時にお休みじゃない方もいると思ったので、連休があったらしたいことっていうのをちょっと聞いてみたいなと思う。今回俺どうなんだろう、結構ね予定が地味に詰まってたりとかしてて、すでになんかイベントのお手伝いとか嬉しいこと飲み会とかねちょっといろいろあるんですけど、変旅としてもね去年のゴールデンウィークはしっかり動画投稿の頻度も上げたりとかして頑張ってたので、そこもね合わせて頑張っていこうかなと思っておりますので、ぜひぜひゲーム実況のねチャンネルの方もぜひご視聴いただければなと思います。よろしくお願いいたします。さて番組への投稿方法はアンカーのサイト山または変旅メンバーたくまのツイッターに投稿フォームが掲載されておりますので、お気軽に投稿してください。合わせて YouTube にて配信中、編集したら〇〇が旅立ったチャンネルもぜひチェック、チャンネル登録よろしくお願いいたします。来週のこの時間はたくまのソロラジオ、誰かに喋るほどでもないふと思ったことを深掘りしていくたくまの隔週のダイアリー、また土曜夜19時に更新、変旅通信も合わせてお楽しみください。それでは次回の配信動画ポッドキャストでお会いいたしましょう。お相手はリアマでございました。